ね、柚子果汁とポン酢つけてみて。めっちゃパンなの。もうちょいお待ちくださいね。でもいろいろ考えてきたもん。自分がやっぱりプロですね。まあずっとのこと言うのもあった。まあ例えばしていい。じゃあ俺が全的に頑張ってどうするんですか。こうやってやれ。できませんでした。冒険する。俺は笑えてるの。もっと手きれいにしてきちゃったよかった。